はい、こんにちは、トムです。今回は1月11日のモンストニュース予想をしていこうかなって思います。去年のモンストニュースを軽く振り返っていきますと、ガンダムコラボの詳細が発表されました。その中でもアムロレイガンダムが大当たり枠でしたね。今でも天魔の古城4のガチパ編成に入っています。アムロの割合がめちゃくちゃ優秀すぎて、ボス削りが非常に楽になって強かったですよね。そしてもう一体キラヤマト、転送壁と2つのアンチアビリティを持っていて、スピードアップ持ちでサポート面も高く、 SS 弾短縮持ちの全体割合 SS を持っていて非常に優秀でしたね。これといった高難易度クエストではハマりませんでしたが、タモアンちゃんや他のコラボクエストの超究極クエストでは割と出番があって強かった印象がありました。で、重心抱えはお量でしたね。まあ振り返りはここまでにして予想をねしていこうかなって思います。一つ目は、2022年から有料コラボが導入されていますが、今年も来るのかどうかですよね。今回の新イベは1月16日火曜日に終了します。なので仮にコラボがあるとすれば16日の火曜日から開始だと思っています。コラボ始まるにしては珍しい新イベの終わり方ですよね。日付だけ見てみると、コラボではなく新イベかモンストオリジナルのアルファイベント来るような日付していますよね。最近のモンストのコラボって金曜か土曜日に始まることが多かったので、16日の火曜日に始まる場合、結構珍しい日に始まりますよね。まあそれをね加味したとしても、2023年は毎月コラボしていたので、まあ2024年の1月にもコラボがね来るかなって僕は思っています。僕は1週間前にコラボ予想動画を上げたので、深くはもう予想しませんが、1月はジューツ、フリーレン、ガンダムとのコラボが濃厚かなって思っていますね。呪術に関しましては、アニメ2期の渋谷事変が12月28日にアニメが一旦終了して、タイミング的にいいかなと思ったからですね。フリーレンはアニメ1クールが終わって、今2クール目に入っていて、そのことからフリーレンも可能性があるかなと思っています。って、おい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 、2クールのアニメ結構進んでからコラボだろってなるかもしれませんがモンストってアニメが全然進んでいない状況でもコラボすることがあるんですよね。それがチェンソーマン。はい、この前例がある以上フリーレンも全然あり得るんですよね。今他のソシャゲですと、ドラゴンエッグと1月15日までフリーレンとコラボしていまして、16日からコラボ開始するモンストとギリギリ被らない状況でフリーレンとコラボできますので、コラボできる可能性は全然ありえます。そしてガンダム、ガンダムは今年の1月26日に映画があります。その映画の宣伝効果も合わせてコラボしてくることを考えると、ガンダムコラボ第2弾してくる可能性が高いかなと思っています。で、もしも呪術コラボ来た時のガチャキャラはメーメ、五条&ゲト、東堂&虎杖で先週予想したんですけども、その動画のコメント欄を見てなるほどなと思ったのがこちら。領域展開持ちの伏黒は星6で絶対来るんじゃないか、3段見据えたら絶対星6の伏黒はこのタイミングで出さないといけないとコメント欄で見て、あーなるほどなーって僕思ったんですよね。呪術のあのアニメのネタバレになるので、もうね深くは言いませんが、第3弾のことを見据えたら伏黒の星6実装は第2弾の時に仕込ませるんじゃないのかなって僕はね思いました。では改めて呪術コラボ第2弾の星6の予想はこうしようかなと思います。こちら、メーメー&ウィウィ、五条&ゲト、伏黒、そしてガチャパックに東堂&虎杖、こちらで予想したいと思います。ちなみに星4はイノタクと草壁ですね。はい、そしてなんといっても重心高い、まあ、五条はねめちゃくちゃ期待が高いですよね。フォーサーをぶち壊してくれたら嬉しい人は多いんじゃないでしょうか。フォーサーの適正キャラクターはマギア、終末運命共同体、シャドウといい、アジンのキャラクターが多いので、五条のコネクト条件にアジン以外を含まないのコネクト条件がつくと思っています。そしてコラボ開始日16日にフォーサーが降臨します。もしも呪術コラボだった場合、コラボ始まって10時間後に霊絶のフォーサーを五条重心抱えで遊べそうですよね。もしかしたらこれは五条重心抱えを見据えてこのスケジュールを設定したんじゃないのかなと思います。あまりにもフォーサーのスパンが短すぎるんでちょっと怪しいですよね。で、
フリーレンコラボ来た場合の予想は先週と変わらずフリーレン、フェルン、シュタルク、この3体で予想しています。まあフリーレンは絶対ぶっ壊れ絶対強い。まあ色合い的にね、先週も言ったんですけども、火属性はないと思うけど、もしも火属性になって霊術のロバーにはまったら嬉しいですよね。あのクエストは全体遅延が強いんで、フリーレンの SS に全体遅延がついてロバー壊したら笑ってしまいましたね。でフェルンはバリアと3方向追撃貫通弾がつくと思っています。シュタルクはパワー型で、ストライクショットはワンパン系か一定期間攻撃力とスピードがアップする系のどちらかかなって思っています。でガンダムコラボ、自分はねガンダム詳しくないのでキャラ予想はねできませんが、キラヤマト重心化回避したら重力バリアかアンチ魔法陣つくかなと思っています。まあ、なんでねそう思った理由に関しましては、先週ジェラルドが重心化回避発表されたのですが、コネクト条件がロボットが1体以上、そして性能にロボットキラー M があるんですよね。これもしかしたらガンダムコラボの布石だと思っていて、ガンダムコラボ2弾した時にジェラルドとキラヤマトと一緒にガンダムコラボの超究極クエストにハマって、ジェラルドの気候封じ M ぶっ刺さる展開があるかなと思っています。その点からキラヤマト重心化回したら重力バリアかアンチ魔法陣がつくかなと思っています。コラボに関する予想はこの辺にしようかなって思います。ぜひ皆さんの予想等も教えてくださると嬉しいです。続いて重心化回の予想をねしていこうかなって思います。最近の重心化回を見ていきますと、最後に貴族星が重心化回したのはコルセアだったんですよね。なので貴族星が一番古い感じになりますので、貴族星のキャラクターが重心化回するかなと思います。まあ図鑑をね見ていきますと、正直シェイクスピアや伏せ姫だったり、まああとはなんだろうな、マモンとか妖戦だったりとか、正直まあどれしてもおかしくないキャラクターたちなんですけども、まあ今回予想しますのは順当に順番的に伏せ姫で予想したいなと思います。まあこのキャラクターはですね、昔近畿の極17でめちゃくちゃ救世主として大活躍していましたよね。当時近畿の極17は結構難しかったクエストだったんで、まあ結構あのガチャ引いた人多いんじゃないのかなと僕思っています。まあ結構人気も高いですし、まあすごくね強くなってくれたら嬉しいなと思っています。まあ伏せ姫のアビリティは飛行とアンチブロックを持っていますので、まあマインスイーパー L とアンチブロックは確実につくかなと思っています。でさすがにね2ギミックでね戦えないので、もう一つアビリティがつくかなと思っていて、まあダメ男がねつくんじゃないのかなと思っています。まあ思った理由はなんとなくです。はいなんとなくダメ男と地雷とブロックのこの3ギミック対応になるんじゃないのかなと思っています。はい、まあ伏せ姫の予想はこの辺で終わろうかなと思います。で続いて新重心化予想をしていこうかなと思います。新重心化のペースはどれぐらいのペースでやってるのか分かりませんが、まあタイミング的に僕来るんじゃないのかなと思っています。まあ普通に考えたらね、まあ貴族星かなと思うんですけども、まあ闇属性の方で僕予想したいなと思います。はい、まあ貴族星だろうって予想なるかもしんないですけども、まあ運営のことなんでなんとなく闇属性が来るかなと思っています。まあ順番的に、まあ順当に深くは予想せずにこちらワールドで予想したいなと思います。まあこのキャラクターはですね、個人的にめちゃくちゃお世話になったキャラクターで、自分使用回数普通の重心化の方ね、重心化の方の使用回数1000回超えてるんですよね当時ねめちゃくちゃお世話になりましたこのキャラクターには。はい、まあ超重力バリアとマインスイーパー M はつくかなと思っていて、まあもう一個アビリティつくかなと思ってるんですよね。まあだからまあアンチ転送壁ついて、で重力バリアキラーは外されて、バイタルキラーと光属性キラーがつくかなと思っています。まあ、結構ね魔改造になるかなと思うんですけども、まあ、これぐらい強化もらってもいいんじゃないのかなと僕は思っています。はい、ということで今回は1月11日のモンストニュース予想でした。皆さんの予想はどのような感じでしょうか。僕はこのような感じで予想したいなと思います。ということで動画は終わりたいと思います。見てくれてありがとう。バイバイ。